やいやいや。20分前に起きました。おはよう。20分前に起きた。おはよう。やばと思って。やばと思って、めちゃめちゃ雑にメイクをして今に至る。雑すぎて笑えないんだけど。こんばんは、ひろはみさん。ハートありがとう。こんばんは。栗原さんもとうとうありがとうございます。こんばんは。あ、メール届いた。よかった。今日は3通。今日は3通送りました。待って、今日ね、いろいろ話したいことあるんだよ。1時間じゃ終わらないんだよね。いや、わかんない。終わるけど。そう。1時間、そう、1時間ぐらい。やります。あ、さっさとテロップ書いた方がいいな。待って!こっちの眉毛しか書いてないんだ。バレる。こっちの眉毛しか書いてない。こんばんは。やあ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 。そうそうなんです。あ、直樹さんもカニやりよく燃やそうな服。そうなんですよ。今急いで、本当はジンベエザメ着てたんですけど、感謝デーでジンベエザメはどうかなと思って、ちょっとマシな服着ようと思って、これにしました。あ、待って、いろいろ、そうだ、今日いろいろ、そう、今日ね SNS やってたら一日終わる。こんばんは。教授だ、教授ハートありがとう。違いました、カニとハートありがとう。マデさんもハートありがとう。こんばんは。寝起きなの？ほぼ寝起きです。ほぼとか言って、こんばんは。やばくない？クマ消してないからさ、クマ消さずにここになんか明るいやつだけなったから、本当にここ涙袋が気持ち悪いし、鼻のハイライトが、え、ジンベ本当に、え、そうなの？じゃあまた今度着るね、ジンベ。こんばんは。友知さん、かわいい。待って、テロップ書きますね。まず何から話せばいいんだろう。今日ちょっといろいろ、いろいろ話したいよね。あれ？あ。こんばんは。あずとさん、カニありがとう。こんばんは。あとメールがありません。そうじゃなくてさ。あ、サイカちゃん、パンケーキありがとう。こんばんは。石の上にもさんでさん、カニありがとうございます。テロップ。あなんだって？それは違うな。ハート、いや、ハートじゃないな。今日の私がハート使ったらキモってなる。いや、いつもなんですけど、これにしよう。まだ星の方が、まだ星の方がいいかなみたいな。めっちゃギフト来てる。 KT さん、タコじゃなかった。アイスありがとう。わさびろさん、だるまありがとうございます。テロップ考えてる間にカウントしとこうって。そうなんです。待って、今日いろいろやんなきゃいけないんだよね。今日は感謝デー。そうですよ、そうなんです。メール何時ぐらいに、お昼に届、お昼に送ったんですよ。本当はそう、昨日のうち、感謝デーなんだから昨日のうちに送るよって話ですよね。こんばんは。なんかもう今日は手に負えませんね、自分の顔が。今日は自分の顔が手に負えません。もう何もどうこうしたところでもうなんか何もならない気がするな。なんかまつげ上げたところでみたいな感じするな今日。カネゴンさん、かわいい、ありがとう。エンちゃんもだるま、ありがとう。こんばんは。こんばんは、皆さん、やっほー。で、何から話せばいいの？ツイッター、ツイッ
先にじゃあツイッター書こうかな。あ、トロロ王子だ、トロロ王子、アイス、アイスありがとう。待って、その寝てたからさ、寝てたからツイッターがどうなってるとかもわかんないんですよね。怖いよね、流れ的に、流れ的にどうなんだっていう。あ、いけそうですね、いけそうです、よさげ。こんばんは。ビューラー、そう、ビューラーはもうね、何このか、あ、紙じゃなかった、画面になんか画面の傷だ。こんばんは。そうそう、ツイッター普段しないからな。待って、シェアでしょ、シェア、ツイート、これや。いいや、やめとこう。あ、元気さん、ハートありがとう。カビちゃんもパンケーキありがとう。キュービットさんもかわいい、ありがとうございます。こんばんは。そうそうそう、そうなんですよ。今日は毎月、今日は10日なのですね。10日、もう文章を音読していくスタイル。メールじゃないから大丈夫。梅ちゃんハート大きに、直樹さんもハート大きに、こんばんは。ビンゴ見て、ありがとうございます。そう、ビンゴの時の写真送んないといけない。そう、昨日送るねって言って一向に送ってないっていうね。送りましょう。ランキング全員、マジマジだよ、10日だから。10日は感謝デーというものを設定しておりまして、そう、月に1回なんです、10日ね。毎月10日はいつもはランキング最後にランキング読むときに壇上の13人の方しか読まないんですけど、10日はそう、100位の方から読んでいく系です。また部屋の扉めっちゃ開いてる、ちょっと待って、ありがとう、ありがとう、何だ、ありがとう。今そう終わったとこ、全然今やってんの、そう借りてていい、これなるほど、お土産、お土産本当にちょっと待って、バンサーして何でしょ、え、なんで、え、飲みたかったからここで、ここで、え、私に、え、一個は私のだよ。本当だ。どこにあったの？あ、あそこ。あ、ここ。あの、建物の。建物の。建物そうなんだ。ちょっと待って、映るね。だって。映るね、こんばんは。今日はあれです。たまたまって。今日感謝デーの日なんですよ。なるほど。え、喋っちゃった。いいよ、全然。こんばんは。100位かな。そう、今ツイート考えてて。そう、あ、ドア開けっぱじゃん。どっちの、こっちの、こっちの、そう、こんばんは。びっくりした、なんか帰りざまにいきなりお礼言われたのかと思ってびっくりしたんだけど、玄関入って第一声がありがとうだったから、あれ、なんで言ったんだろう、何と思って、怖いね。そう、姉が、姉です、こんばんは。そうですよ、今日はランキングマウント合戦の日です。そっちの方が分かりやすいよね、感謝デーとかよりさ、ランキングマウント合戦みたいな方が分かりやすいよね。まあでもあんまりって感じだから、感謝デーですよ皆さん。まさとくん、ハートありがとう、こんばんは。そんな感じで姉がお土産、ガチのお土産、え、なんかさ、あの、え、なんか生まれて初めて持ち帰ってきた、確かに。これってなんかさ、外で飲むイメージじゃん。お茶系しかないと思ってた、あそこのお店。え、これ、いや、お茶、新しいお店、お茶、一緒、一緒だよね、一緒。あ、お姉さま、いつもお世話になっておりました。いや、こちらこそです。妹がいつもお世話になってます。妹がいつも、もう5時間も配信見てる。本当にね、何してんのって感じ。今日そう、皆さんにもそうだしね、来てくれた2人にもそうだしね、そうそう、お世話になりっぱなしだね。本当にそうなんです。こんばんは。今日納豆の日だって。そうなんです。なんで7月10日だから。7月10日だから。あなた食べれないけど。食べれないんだよ。まだ食べれないの？無理。オクラとかは無理。あ、ネバネバ系はまだ無理なの？頑張ればいけるけど。あのさ、今夏だからさ、なんか
ネバネバ丼みたいなのすごいいっぱいいろんなとこ見るじゃん、ね、うん、もう一つも食べれない食べれるの少なくなるよ夏ってな、ね、意味わかんなくない、オクラととろろと納豆と、うんうん、もうネバネバ全部集めましたみたいな、そう、そう、どんぶりが今出てるじゃん。妹はいつもお世話してますだってありがとう、こんばんみつるハートありがとう、チッチさんもハートありがとうございます。そうなんですよ、じゃあさテロップテロップ書かせてね、感謝で、あ、いいよいいよ、久しぶりにツイートするかもしれない。なんか何なんだろうね、ね、なんで夏はネバネバなんですか、ね、なんで夏になんだろうね、さっぱりする、ネバネバするじゃん、ね、オクラが夏野菜だからとかじゃない、そういうこと、この際みたいな、なるほど、なんか、ね、あとなめことかさ、あなめこもね、ちっちゃい時はちっちゃい時はそんな好きじゃなかった、今無理、一番お味噌汁に入ってると一番テンションが下がるなめこで、なんかねそこだけじゃないじゃん、なんかだし、そうそうそう、だしとかもさ、もう全体的になんとなくそう、そう、なめこ感が出るじゃん、そう、確かにしんどいかもね。こんばんは、体力がつくだそうですけど、え、そうなの、何、夏バテ防止ってこと、あー、そうなんじゃない、中日4連勝したっておめでとう、どうしちゃったの、え、そう、最近ドアラがめっちゃご飯食べてるんだよ、あ、本当、え、アカウント知ってる、知ってる、知ってる、いや、私は見てないけど、見てないけど、ね、あ、わさび色さんもだるまありがとうまでツイートするね、どうぞ、ね、ランキング1位から100位の、え、どっちがどっちか忘れちゃった、あ、種類違うの、え、そう、姉が、え、どっちも写していい、それいいよなんで買ってくる気になったの、ええ、ガチのこと言っていい、うん、ガチのこと言っていい、うん、昨日真面目なお話をしたじゃない、うんうん、だから仲直り、あ、そうなの、そう、姉がタピオカ買ってきてくれました、イエーイ、初めてだ、そう、昨日っていうか喧嘩でもないけど、ね、なんかね真面目にね、こういうの良くないんじゃないっていうね、あ、そうそう、話をしたんだよね、大抵そういうのって私が悪いんですけど、え、ありがとう、難しい、ね、こういうのって普通なんかあれだよね、私が買うべきじゃない、反省いたしましたこの品をこの品みたいな感じじゃない、普通は、え、はい、種類違うの、あ、私は台湾なんちゃらみたいなのが飲みたかったので、どっちかが台湾なんちゃらで、どっちかがウーロン茶なんちゃらみたいな、こっちが台湾じゃない、 TL って書いてある、なるほど、こっちがウーロンなんちゃらだ、なるほど、こっちですね、どうも、やった、じゃ氷入れてこなかったの、なんか、あ、いいんじゃない、薄まるかなって思って、確かにね、写真撮っといて、ちょっと、はい、はい、ツイートするんで、はい、結局は仲がいいんだね、そうなんです、こんばんは、お姉さんもさすがです、だって、いや、でも普通になんかちょっといい感じの時間に帰ってこれたから、なんか寄り道でもしようかなって感じ、そうだね、そう、あ、今日早いね、そうなの、お疲れ様です、あれだから、あのね、働き方改革だ、あら、そうなの世の中そういう時だけさ、そういうの使ってさ、残業しろや残業しろやみたいな感じじゃん、ねえ、秋山さんハートたくさんありがとう、こんばん、仲直りのタピオカ受けるよね、いや受けないけどあれなんか今時やなみたいな、こんばんは、あ、最近テレビはチーズティー推してるよねって、あ、見る、ね、そう、姉がチーズ好きなんですよ、でもまだ飲んだことない、え、だってさ、あれでしょ、チーズクリームみたいなのがトッピングされてるんでしょ、あ、そうなんだ、だと思ってる、なるほどね、なんかいろいろあるのかな、あ、ワイの兄弟喧嘩1ヶ月くらい長引くから羨ましいよ、だって一月はないね、一月はないね、多分お互い面倒くさくなるよね途中でね、なんかどっちかが折れるんじゃない、でも大抵、いや、姉は口が達者ない、口が達者っていうか、なんか私は絶対勝てないんですよ、なんかなんだろうね、私は絶対勝てないから、だから私が先に折れて、まあね、はいはいはいみたいなまあね、え、でも多分姉もずっと怒ってるけど、ずっと怒ってるけど、もうなんかそんなにっていうか、なんかあるよね、どうなんだろうね、喉元すぎれば熱さ忘れる的な、そんな感じうんうんうん、まあまあ、サラの腰抜けてさん、かわいい、ありがとう、アットさん、バラありがとう、
こんばんは。あ、俺もチーズ好きですだって。一緒だね。お姉ちゃんへのお姉ちゃんとの結婚に一歩近づきました。おめでとう。ヒデシャンだ。タコ久しぶりに今日は映すよ。タコ、タコありがとうございます。302日おめでとう。2人の怒った声聞きたいだって。怒った声、怒った声このままじゃない割とこのままだよね。ちょっと声が大きくなるぐらいかもしれない。ちょっと声大きくなるぐらいだと思う。こんばんは。あ、お姉さんの声若いなだってと思うじゃないですか。と思うじゃないですか。アラサーなんですよね。言い方やめろ。物はいいようですよ、ね、全員のお名前をまだツイートしてなかったんかいって話。こんばんは。あ、カズヤさんハートありがとう。シオブンさんも花束ありがとうございます。まずお名前を。昨日のビンゴどうだった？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 そう、まだ妹の頑張りはどうでした？え、でもなんかあれだね、うん、なんかリアクションが抜かれてたりとかしたから、うん、やっぱ顔が面白いんじゃない？本当にありがとう。なるほどね。そう、顔が皆さんぜひ見てくださいね。AK ビンゴ。そう、私はリアルタイムで見てたんですけど、姉は。ちょうどタイミング悪かったね。めっちゃタイミング悪かった。姉まず Hulu で見たんですよ。え、本当にちょっとのあれだったよね。多分そう、本当にちょっと洗面台の方行ってる間に、そう、あと見せ場終わっちゃってたね。そう、途中まで見てた。久しぶりになんかあんなにたくさん会っちゃった。あ、待って、ちょっと待って待って、ちょっと待って。何？メジャーでさ、メジャーでナックルボール投げ、阿久津くんだ。阿久津さん、クマありがとうございます。そう、土辺に下って書いて阿久津って読むんだって。土辺に下って書くの。で、阿久津って読むんだって。それをさ、覚えられなくて、もうメジャー、そう、あ、メジャーな、もう阿久津くんで覚えてるの。タコじゃなかった、ね、クマありがとう。待って、あ、とにかくまっすぐ歩け、真実ってのはまっすぐのところにある。さん、パンケーキありがとう。こんばんは。あ、梅ちゃんもタコおきにツイッター書きますね。あれ、待って、ツイートされてることになってない？やばくない？中途半端な文章でツイートされてる気がする。どういうこと？やばい。あ、セーフでした。あれ、待って、今までの文章消えたかもしれない。悲しい。そこまで何も書いてないんですけど。なんで書けなくなっちゃったの？書けなくて消えちゃった。悲しいですね。おじおじハートありがとう。教授も音符ありがとう。こんばんは。タピオカ取れた？あ、全然取ってないの。それが全然取ってないんです。何されてるの？え、なんかあの、こっちはこっちでこっちのことしてる。ああ、なるほどね。そう、忙しいよね。ちょっとだけね。こんばんは。ひろっちさんもパンケーキありがとう。あ、さっきなんて文章書いたか忘れちゃった。10日なので感謝デーです。感謝、よいしょ。あ、そうなんです。あの、バトフェスはなんていうの、上場じゃないし、あれ何をで、ゲームにさ、なんか新しく出るのって、あれなんていうの、新登場。あ、新登場、わかりません。新登場でいいのかな、わかりません、ね、バトフェス出ます。なんて言うんでしょう。なはんさん、くまありがとう。大輔さんも馬ありがとうございます。あ、ごっちんさんもかわいい。こんばんは。面白い。なんて言うんだろう。え、なんかそう、バトフェス、なんかイベント始まるじゃないですか。あ、実装だって。あ、実装かな。実装っていうかもしれない。そうか、すごい。そう、なんか実装される。いてててて、やばい、もう顔の今めっちゃ、いや、めっちゃ自分の顔でかくてビビった。めっちゃ寝てたんだよね。
こんばんは。そう、バトフェスでも、バトフェス本当に理解できてなくて。何をするあれなの？だからバトルするんだって。何でバトルするの？わかんない、わかんないの。なんかチームがあるんだって。16人でしたっけ。なんかそのなんかね、あの普通にファンの皆さん同士で、うん、なんか仲間みたいな作って、それギルトでしたっけ。なんかそんな感じ。なんかそれで作るみたいな、作るっていうかな、戦うみたいな。へー、合ってますか。わかんない。みつるからだるまがたくさん来ている、ありがとう。ギルドだって。ギルトじゃなかった。ギルド、ギルド、ギルトはまた別の意味になっちゃう。こんばんは。そう、急に、あ、そんな感じだって。そうで、なんか 何がどうなると、何がどうなるとイベントで、あ、デッキを組んでカードバトルだって。じゃあポケモンですね。なるほど、ポケモンみたいな感じじゃない。カードバトル、カードバトル。え、それって16人で勝ちればワンチャンあるってことよね。だってそう、多分ね、あんまりやってる人いないんだよ。そう、あ、とりあえずさっきインストールして始めたけど、きょんちゃんまだいなかったわよ。あ、そう、私まだいません。まだ私はまだいません。じきに出ます。そう、そう、まだ撮ってないからさ。そう、こんばんは。今度撮ります。衣装着て、でも着てみたかった。あ、要はレベルを上げてカードを強くするといいんだって。なるほどね。ランキング、あ、ランキング1位から100位。これ難しいね。どう写真撮ったらいいんだろう。なんか床が微妙だよね。なんかさ、床にするとさ、こうなっちゃうの分かる？確かにね、空気がね。ってなるとさ、もうこうしかない。あ、持つしかないね。そう、ってなると手が足りねえ。手が足りないじゃない。あ、まあ、ここここ、もうここ乗せるかよね。ここ乗せちゃっていいよ。ここ乗せて。3年さん、3年さんタコありがとう。こんばんは。ついに紙押し確定チケット使う時が来た。そうなの。あ、でもなんか実装されたての時ってさ、めっちゃなんか強いカードもらえたりするよね。よくわかんないけど。マーボーさんタコありがとう。マサタロウさんもタコありがとう。そうなんです。そう、ドラフト3期生は正規メンバー、そう、あ、テンスアニバーサリーなの。お店10周年かな。すごいね。10年もあるんだね。この1ヶ月でいろいろゲームをインストールすることになって、おじさん頑張るよ。だってありがとう。あの、あれだ、あの、あれね、アイカブじゃなくて、アイカブ今日終わっちゃね。なんだっけ。そう、ビートカーニバルも始めてくださって、バトフェスも皆さん始めてくださってありがとうございます。そう、バトフェス勉強配信しようよ。そう、そうしよう。あ、でも、あ、そうなんだ、オタクの皆様が主体だって。なるほどね。そうなんだって。シークレットライブ出てくれ。だってもう配信の半分終わっちゃうだって。本当に本当に本当にとか言って。まあね、全員のお名前をお読みします。どの顔にしようかな。それ絶対さ、やる前にやんないとダメなんですよ、ね、そう、やる前にやって、配信開始と同時にツイートしなくちゃいけないんですよ。そうだよね。そうそうそう。あ、ゆうまくん、ハートありがとう。あやかちゃんもハートありがとう。アストさんや、アストさん、タコありがとうございます。皆さんぜひ遊びに来てね。遊びに来てね。あ、いいんじゃないですか。ツイート OK、 いいと思います。やっとツイートできました。もう喋れます。なんだっけ、でバトフェスの話はしました。そう、本当そう、アイカム今日終わっちゃうじゃないですか。シャメナス全部引こうかなと思ったんですけど、気になります。私出るかな。自分で引ける。アイカム、
アイカブ今までありがとう。思い出たくさんの。アイカブさん、今日の24時で。今日の24時でっていうか、24時は、24時はあれだ、明日になっちゃうか。23時59分。59分で終わっちゃうんです、アイカブさんが。ツイート来た。そう、ツイートしました。ユレックスさんのハートありがとう。タクロウさんからめっちゃタコ来てる。ありがとう。シークレットライブ当たったからキョンちゃん出てたって。シークレットライブってなんぞ？なんぞとか言って。シークレットライブ。シークレットライブのお知らせみたいに来てます？シークレット。それっていつですか？いつですか？もうすべてが。すべてがシークレット。日付メンバーすべてがシークレット。わかんない。そう、それね。ビートカーニバルのイベントあったから、アイカブほぼほぼ触ってなかったんですよ。それです。私、今、シャメダスが、私の今のシャメダスは、エールシャメダス189枚あって、ダイヤシャメダスが330枚あります。そんな感じ。8月19日にあるんだって。8月12日に新宿であるんだって。メンバーはシークレットだって。メンバーいつ発表されるんだろうね。え、それ絶対私出ないやつじゃない？もしかして。え、出なくない？いや、わかんない。あ、そうじゃん、握手会3連ちゃんの次の日だね。確かに。え、でもそのメンバーさんめっちゃ忙出て、8月の3連ちゃんが握手会終わったらさ、もうツアーのレッスンだからさ、すごいね。じゃあそのメンバーさん大忙しな。教授だ、教授ハートありがとう。なるほど、出れたらいいの。え、それの当落がもう出ているということ？待って、ちょっと待って、ちょっと待って。じゃあアイカブさんのシャメダス、待って、足し算ができない。330+189は、え、500枚ぐらいある。え、今から500枚引きます？いや、しんどいな。じゃあエールシャメダスだけ引こう。エールシャメダス189枚引きましょう。自分出るかな。189枚引いたら1枚ぐらい出ると思いませんか？シークレットすぎてそんなライブあったこと今知って、ピエンちゃんだって。え、それは申し込みみたいなのするとみたいな感じなのかな、わかんない。教授ハートありがとう。チッチさんもかわいい、ありがとうございます。じゃああれです、皆さん、私があれです、エールシャメです189枚引いてる間にぜひカウントでもしてぜひカウントアンコール率 90% だって。え、でもさ、今日無料のやつ引いたらアンコール4回かかったんですよね。びっくりした。こうか、うん、こう、ああって感じ。なるほど。あと聞いて、何？あと聞いて、今日職場でさ、うん、なんかめっちゃいらないクリアファイル、いらないっていうか、うん、なんか誰でも好きに使ってどうぞのクリアファイルがいっぱい置いてあるところがあって、うん、なんとなくペッて引いたら、うん、これだったの。すごい。すごい。すごくない？え、これって写したらあれかな？え、写して大丈夫？ダメなのかな？こんな写真でよければ。あ、そうなの？あ、ダッタンさんだ。ダッタンさん、バラありがとう。久しぶりに見たら髪伸びた。そうなんです。こんなん職場にあるんやと思って。すごい、なんか姉の職場で、え、なにクリアファイルがめちゃめちゃたくさんあるとこがあんの。そうだから、そう、そっから、そっから適当に引いたんだって。そしたらあれだって、これが出たって。画面暗くなった。本物、これピントが合わないんだよね。本物の鹿児島県です。ゆきりんさんが、これ何、あ、鹿児島県が作ってるクリアファイルだ。すごい、ゆきりんさん黒髪じゃないこれ。結構前だね。本当？なんかお顔が結構前かもしれない。すごい、ゆきりんさん、たまたまゆきりんさんみたいな。そう、すごいね。クリストも。お姉ちゃんもペッて使うんだって。私がペッとか使うから。なんかね、姉もペッ。 姉譲りなのペッ。え、いや違う、絶対違う。私かな、うん、え、
2013年ぐらいのやつだって。ワイもポスター持ってる。え、すごい。すごい、それはすごい。なんで職場にあったんだろうねっていう。確かにね。だから職場で好きな方がいたのか、なんか仕事、その仕事なんか、うん、で関わった人たちから巡り巡って、うん、今うちの職場にたどり着いていたのか。確かに。わからないけど。バトフェスのレベル見てきたら今レベル145だって。先生じゃん。今度教えてもらおう。そんな感じで100、え、じゃあ189枚引いたら、それだけでアンコールかかりまくって、アンコールかかりまくってそれだけで500枚みたいな、500枚ぐらい引けるみたいな感じかな。いや、とりあえずまあ黙って、黙って引いていきましょう。どっちかでいい。私こっちが好きだな。こっちが好き。カズヤさんバラありがとう。1枚目で自分出たらビビるな。今最初の、あ、ゆいゆいさん、もぎしのぶさん引いていくよ。あ、これまずスキップしていこう。スキップしていかない、時間がないや。いくこちゃんや、いくこちゃん、これ大丈夫？タコありがとう。え、アンコールかかりすぎて笑うんだけど。私はこれさ、ずっとつけといたらさ、つけるって言い方あれだね、なんか麺類みたいに伸びたりふやけたりしちゃう？タピオカ？うん。え、でも、え、どうなんだろう、え、わかんない。ブヨブヨになっちゃう？ずっとタピオカって、タピオカって麺類みたいになんか変わります？だってこれ水で戻すんですよ。水で戻すっていうか、最初乾燥してて水分で戻るんでしょ？うん。確かに変わるかもね。で、ずっとつけといたらさ、うん、なっちゃうってこと？え、なんか直に YouTuber さんであれじゃない？タピオカ放置してみたら驚きの結末に絶対やる人。あ、早く飲んだ方がいいよ。だって本当にやっぱりそうですか？そう思います。あ、でもそうか、もともとでんぷんだから溶けはしないか。確かに。あ、なるほど。溶けはしないけど、でも水で膨らむビーズみたいなのあったじゃん。あった。あんなになりそうだね。 えぐい。なんかすごいよね、あれもずっとつけとくとさ。あ、本当にずっとつけとくとね、すごい。あ、でもまあ限界はあるか。限界はありそうだけど、ね、飽和するのね。うん。え、なんて言うんだっけ、限界まで溶かしたやつ、塩とか飽和水溶液。ああ、うん、飽和合ってる。なんかそんな感じのあったよね。あ、クララが出たよ。萌香が出てる。え、待って、アンコール、これドラさん祭り。あ、そんなことなかったですね。待って、これ私いる説ないですか？私いないですね、いないですね。え、でもクララと萌香が出た。どんどん引いていきますよ。タピオカ2時間ぐらいで、あ、硬くなるんだって。硬くなるの？逆に。あ、なるほど。逆にだね。お湯で戻すから、うん、そうか。あ、確かに。お餅みたいな感じってこと？そういうこと。あ、でもそういうことだもん、ね、お餅の仲間。え、萌香また来た。萌香めっちゃ出る。あと159枚引いていくよ。あ、コジッキーさんや。カニありがとうございます。そう、今ね、アイカブのシャメダスめっちゃ引いてます。そう、今日で最後なんです、皆さん。限界ギリギリまで楽しみましょう。え、これ自分さ、まだずっと株持ってるんだけどさ、売るべきですか？でも売ったところでかな。そう、なんか結局私自分の株持ってるんですけど、大株主ランキング今34位とかなんですよね。そう、ちゃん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 、私がいないですね。あ、峯岸みなみさん。あ、あったかくすると柔らかくなるんだって。ああ、そうなんだ。じゃあ、なるほど、性質的にはお餅に近い。招き猫さん、カニありがとう。え、招き猫って東京にもある？あるんじゃない？招き猫ってカラオケ屋さんある気がする。東京にもあります。あ、しおりが出たよ。お、しおりちゃん、しおりちゃん。あ、レイさん、え、すごい、1回でしおりが2枚出た。あ、東京にもあるよ、だって招き猫。おー、そう、なんか福井はなんか馴染みがあるかもしれない、ね、そもそもそんなにカラオケないからさ、なんかあれだ、招き猫って感じ。あ、千葉にもあるよ、だって。おー、そうなんだ、なるほど。招き猫群馬が本社なんだって。それは知らなかった。招き猫とりあえず池袋に、え、めっちゃ萌香出るんだけど、どうしたの？私が一向に出ないんですけど。あ、あやみんさん。めっちゃアンコールかかる。
私を探せ。私いないですね。あと129枚です。頑張りましょう。待って、私何枚から始めたんだっけ、忘れちゃった。でもアンコールが1回10連引くごとにアンコール4枚出るから何枚引いてることになるんだ。189×1.4。 あ、チャケチャケチャケ、あ、チャケもランも出ました。しおりとチャケとランが出た。ストローあげたっけ。ストローね、もらった気がするんだけど、ね、そうね、私も手渡した気がするんだよ。そう、ストローもらった気がするんだけど、どっかに行ってしまった。あ、いた、そこの隙間、そこの隙間、あの、こことここの隙間。あ、いたいた、やった、飲もうっと。ありがとう、ね、一口飲んでみたいな。あ、いいよ。パパトミさん、ハートありがとう。そう、めっちゃアンコール多い。皆さんも弾いてみてください。押し多分出るよ、押し多分出るよって、自分出てないのに言うなっていうね。こんばんは。260枚くらい、すごい、もう260枚弾いてるんだ私。こういうのどこに刺したらいいか迷わない。真ん中、真ん中か端っこかみたいなとこあるよね。アンコール持ち帰れる、持ち帰れるんだねこれって。それも知らなかった。あ、なんとなく真ん中っぽいところに上げてきました。姉がタピオカ買ってきてくれたので。もやかとバトフェスやってみたい。金持ちさん、アイスありがとう。私を探せ。あ、しおりめっちゃ出るかも、うん、しおり今日何枚目だろう、わかんない。乾杯。乾杯、忘れてた。乾杯、一口飲んじゃった。なんだ、ウーロンなんたかティ。うん、おいしい。待って、ティーの、ティーの部分しか飲めなかった。タピオカ出てこなかった。私いつも余らしちゃうんだよね、このなんか分量的に、うん、あの、うんうん、ティーの部分の方が圧倒的に多いから、うんうんうん、なんか、あ、ティーをたくさん飲まなくちゃって思って、うんうん、ティーを飲んだら、うん、最終的にあのこっちがすごく余っちゃう、うん、でもタピオカって余らすものじゃない。あ、そうなの。なんか、いや、私最後にタピオカだけ吸っていくのがすごい好き。あの、ズズズって音しない？え、しないよ。え、嘘。うん。え、あとうまいことさ、ストローって吸えなくなっちゃわない？え、なんかコツがある。いや、気合いだよ。あ、気合いなの。うん、すごいね。みんなだから、なんか結構みんな難易度高いことしてらっしゃるよね、飲んでる人って。うん、で、私いつも思うの。なんか、そのいいペース配分で飲むのも、うん、なんか技術いるし、うんうんうん、確かに。その余らせちゃったやつをどう綺麗にこうストローだけでね食べきるかっていうのも技術いるし。気合いだよね。そう、えんちゃん、だるまありがとう。そう、タピオカ、そう、タピオカ、そう、最後の方もタピオカオンリーになるじゃん。で、ストローで吸ってるじゃん、吸って、うん、その時にこう喉にさ、ズッてくるやつが、うん、で、むせる。あ、むせるっていう感じです。コーンスープの、コーンスープのコーンって残るくない？え、残る。缶でしょ、あれさ。でも缶の構造上さ、あれ絶対ポンポンってしないとさ、残るじゃん、あんなの、うん、あ、タラさん出ました。タラさん1枚出ました。自分タラさん出ました、おめでとう。一口どうぞ、うん、一口どうぞ。でも姉が買ってきたやつだから、うん、残り89枚です。頑張れ。1枚出た。うん、うん、なんだこの味。あの、台湾紅茶。これが台湾紅茶か、うん、なるほど。なんかウーロン茶の方がすっきりしててよね。うんうんうん。コーンスープ回しながら飲むと残らないんだって。遠心力。振りながら外側にストローを向けたら、うん、振りながら、え、すごく難しいこと言ってる。激ムズ。あ、ハータン出ました。ハータンとしおり、振りながら外側にしおり何枚出た。しおり今日5枚6枚ぐらい出てる。たくまくん、かわいい、ありがとう。
台湾コーチ渋いのだって。渋くない、なんかね、あのね、あ、ランちゃんだ。なんて言うんだろうね、これなんか変わった味がします。え、でも美味しい。そう、多分、え、なんだろう、私的には、うん、あのチャイ的な、あのちょっとスパイス系とかな、うんうんうん、と期待して買ったけど、なんか近しいものはあるよね。あ、チャイっぽい感じ、うん、ランちゃん、なんか渋さとは違う。おう、ランちゃんだけだった。あ、ユレックスさん、ハートありがとう。クララ来た、初見だって。ぷよさん、ぷよさん、こんばんは。今日はランキング1位から100位の方まで皆さん読みます。よかったら、よかったらとか言って。あ、サドチさん、ハートありがとうございます。まずでもドラさん結構出てない、なんか出るメンバーが限られてるな。あ、 T シャツさん、アイスありがとう。マスタローさんもタコありがとうございます。こんばんは。待って、私、あ、ドラさんが一人も出ない。でもこれあれだ、配信中はタピオカあれだね。ん、飲むと噛まなくちゃいけないからさ。なるほど、喋れなくなるよね、一定時間。なるほど、そんなこんなで噛みます。うんうん、そう、でもなんか案外お腹膨れるよね。うん、すごい二人して噛んでるから、もぐもぐしてるの面白いからいいと思う。だってえ、タピオカ味のグミがあるの。タピオカのグミなんだろう。え、タピオカ味のグミ、分からん。味、味かな。え、じゃあもう黒糖、黒糖、あ、そういうことか。分からない、分かんない。あとさ、私なんか黒糖のタピオカとそうじゃないタピオカもあんまり違いが分からない。なんか、なんか、いや、なんなく黒糖の味するじゃん。する。いや、でもなんか全部するような気がするの。そうなってくると。でも、いや、これは黒糖じゃないよって言われると、ん、うん、ってなる。いや、これも味するけど。めっちゃ黒糖、もうめっちゃ黒糖のとこがあるの。え、なんかだから黒糖。黒糖ミルクティーみたいな書いてあると、うんうんうん、ミルクティーに黒糖で煮込んだタピオカがもう入ってる。入ってる。そう、なんかそんな感じ。これは違うの？これもう、それはなんとなく、なんとなく黒糖で煮込んだんじゃない？なんとなく、なんとなくかしっかりかの違い？そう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 。多分、あ、バーシックさん、カニありがとう。あ、今度学校祭でタピオカ屋さんやるの。え、めっちゃ多分来るよ、人が。そう、いいと思う。あ、コジッキーさん、ハートありがとうございます。こんばんは、マウント取りに久々に来ました。だってありがとうございます。今はね、アイカブのシャメダスを永遠と弾いてるんですけど、残り39枚です。エールシャメダス券、黙々と弾いております。あ、梅ちゃん、や、梅ちゃん、あれです、パンケーキありがとう。スキップスキップ、頑張って。あれ、何枚引いて、でもまだね、自分はまだ1枚なんです、残念。あ、招き猫さんからめっちゃタコ来てる。タコありがとうございます。 T シャツさん、パンケーキありがとう。で、ちょ、最近思ったこと言っていいですか？思ったことって、え、なんかさ、なんかさ、いろんな物事あるじゃないですか。なんか何かさ、物事をさ、しようとするじゃん。なんか誰も傷つけずに、物事を、その物事するって、不
不可能だなっていうのを最近気づいたんですけど、どう思います？そう思います。思うよね。そうなんか何するに、なんかどんなに嬉しいニュースでもどこかで絶対傷ついてる人がいるんだなっていう、どう思います？そう、それはそうですよね。お晩でした。こんばんは。ベル君ハートありがとう。そう最近それに気づいたんですよね。何で、何をきっかけに、そんな、何をきっかけに、いろんなことで、そういろんなこと、そういろんなことでさ、あ、マサト君はバラありがとう。そう、それを考えたら何もできない。そう、そうなんですよ。そうだから何もできないよね。何もできないよね。そうね。そうだからもう、もうでも そうだからそんなん考えてたら何もできないから、前から、あ、岡田、あ、やったー、スクショしとこスクショしとこ。そう最近それに気づいたんですよね。あ、そうかって、なんか、あ、めぐみが初めて今日出たかもしれない。そう、なんかどんなにさ嬉しいニュースでも、なんかさ、例えばじゃあなんかの初日メンバーに自分が選ばれましたって、うん、自分も嬉しいし、ファンの方も嬉しいかもしれないけど、選ばれなかったメンバーは嬉しくないわけだし、うん、なんかね、絶対ね、そう、オーディションに受かる人もいれば落ちる人もいるわけだし、そう、なんかね、こう絶対どっかでね、傷ついてる人がいるんだなって、そう最近思いましたね。最近それね、最近それに気づいて、ちょっと今どうすればいいんだろうってなってる。なんかね、難しいね。そう難しいなって、難しいね、悩み事っていうか、なんか、え、でもなんかそうしないと前に進めないじゃない、うん、あ、さとしさんや、さとしさん、タコタコありがとう。別にさ、 AKB に入ってはいずともさ、普通に生活してるだけでもさ、そうなるじゃん。だからもう、うん、人生って大変だなって思うよね。大変何があったのって感じよね。あ、それが経済だから、頑張って生きていかないといけないんだなっていう、最近、うん、そう最近思った。あ、それがドラマチックなやでだって。確かにそうか。あ、待って、めっちゃあ、これあれだ。あ、これ皆さん、あのシャムダス弾くときに、あの10連あるじゃないですか。10連弾くとアンコール4枚くるんですよ今日で。1枚でやっても、なんで、そう、1枚消費のやつでやってもアンコール4枚くるから、だからめちゃめちゃシャメダス弾きたいですって人は、あ、でも今回アンコール1枚だった。あ、そんなことないのか。なんでもなかったです。あ、ダスは京香ちゃんとゆずかちゃん2枚でした。だって私全然出ない。あ、みゆぽんさんだ。みゆぽんさんお元気かしら。最近会ってないんですよね全然。そう、人生辛いことあるけど、みんな頑張ろうな。そう、みんな頑張ろうな人生っていうのは最近思った。あと最近何思ったかなっていうか、なんか物事を多面的に見れるようになんなきゃいけないなっていうのすごい思った。それ思った。私高校の時、うん、すごく憧れた、それができる人に。でもめっちゃ難しいよね。難しい。そう、物事、そう、客観的に見るとかさ、多面的に見るとか難しいよね。無理って思った。そう、無理って思った。そう、でもそう、なんかできるだけっていうかさ、そうして、そうしないとって感じで、なんかそう客観的、うん、客観的に見てるのってなんかあれだなって、うん、なんか誰に言われたのかな、なんか高校の先生に言われたのか、お、千代里ちゃん、そう、高校の、うん、なんか先生に言われたか、友達に言われたか、うんうんうん、なんかあれ、うんうん、報道っていうか、だからニュースとか新聞とかはちゃんと客観的に、なんか物事取り上げてるから、そういうの参考にするといいみたいな言われたけど、でも新聞各社でもそれぞれのなんか社説っていうかさ、確かにね、うちはこう考えてますよみたいなさ、目線で発信してるから、結局なんかね、確かにね、そうだ、なんか同じやつでもさ、なんかあるよね、なんか民主党
民主党系の、うん、とかの新聞局と、そうそうだ、ね、とかでなんかあるよね。難しい話になってきた。そうそうそう、待って、そこまで賢くないから待ってそう、でも確かに新聞とかだといいかも。ゆずきちゃんが出ました。待って、もう、あれ、あ、エールシャメラス、あと残り2枚となりました。それは年を重ねていくと分かるようになる。本当に。そう、でもなんか親戚の人とたまに LINE するじゃん、 LINE するじゃんっていうか、うん、たまになんかお会いした時にお礼、そう、その後にお会いした後にお礼とかでさ、うん、LINE とかするけど、その時にの文章を読むと、あ、そうかみたいな、そういう立場かだったのかみたいな。難しいね。どういうこと難しい。今の例えば下手だった。どこの親戚の話してる？え、いとこ？いとこじゃなくて、でもどんなんだったっけ、忘れました。忘れたんか。うん、また後で。待って、私出ずに終わるぞ。最後の1枚で自分出た。あ、最後の1枚、あ、最後の1枚じゃなかったです。サッキーさんが、サッキーさん、優しい優しいサッキーさん、めっちゃハート来てる、ありがとうございます。あ、青いパパだ、青いパパからタコが、ありがとうございます。そう、なんかね、あ、もうエールシャベダスなくなった。結局、何枚だ、360、結局アンコールがかかりまくって360枚とかなのかな。1枚、自分が出たのは1枚だけでした。プロスペクトさん、タコありがとう。ゾソッチさん、かわいい、ありがとうございます。さっき友達友達ではないけど仲良くしてくださってます。さっきさん、ありがとうございますそう、あ、のりさんからめっちゃハートが来てる。ベル君もハートありがとう。えんちゃん、だるま、ありがとう。そんな感じで何分になりましたか？39分。じゃあもうすぐ、あ、もうすぐですね、ランキング読むの。そうなの。じゃあ次変わったぐらいにします。次はまだあれか、じゃあ次の次ぐらいにしましょう次ランキング、次の次、次変わって、もう一回時間かかるから、でもまあいいや。そう、この前、先月私が23時に配信始めたの、うん、だからそんな待ってられない、24時で切れちゃうからさ、うんうん、だからあれだけど、まあいいや、今日はこの時間だから、この時間だから、あと多少足が出てもいい。そうそうそう、あと2回ぐらい変わった時にしましょう。初めましてだって覚えてるよ、可愛いですね、だって優しいね、ありがとう。アツトさん、カニありがとう。パンケーキが来てる。ナハハンさんもありがとうございます。次のランキング変わったら結構時間かかる。本当に、じゃあもう次変わったらそれにしましょう。そう。次変わったら、次変わったらそのランキングを読みましょう。だからもうあれ、カウントしてない方も今のうちです。ベル君、クマ、ありがとうございます。次に変わるの45分くらいだって。本当にありがとう。じゃああとまだもうちょっと猶予がありますね。そういうことまで分かっちゃうの。5分ごとだっけ、何分ごとだっけ、忘れちゃった。でもなんか5分ぐらいだよね。5分ぐらいなのか、なんかそのポイントが一定数なんか溜まったらなのかはちょっと分かんないんだけど。あ、ジップさんからだるまが来てる、ありがとうございます。すごい、この時間だからかな、もう1万人の方が、やばいね、こんな感謝デーなのにさ、人生って難しいよねみたいな、姉妹でしてるのさ、よくわかんない話、ただ姉妹大丈夫ってなるよね。本当のね、なんかね、明るい話題を、明るい話題ね、明るい話題か。 あ、母が野菜をたくさん送ってくれて、あ、ね、そうなの。あ、しまった、どうしようかな。あれ、トマト缶あったっけ、家に。トマト缶ある、ないっけ。ある、私が買ってきた。あ、ありがとう、ならいけるな。え、そう、私最初終わったらスーパー行こうかなと思って。いや、私薬局行きたい。あ？あ？そうなの？え？何か、薬局行きたい。あのね、え、いや、なんか結局気になっていたシャンプーを買おうか買わないか悩んで、はいはい、いや、でも何、なんか、うん、その新発売っていうか、うん、の今だけ特別セット価格みたいな、はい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 、ちょっと心惹かれるじゃない。確かにね、でもその方が出やすいから、そうそうそう、買うなら今みたいな。そう、ちょっと悩んで、お手手
手は繋がないですね。そんなん来てる？え、書いてない？あ、本当だ。え、姉の方がコメント早いね。私のやつはそんなすぐ来ないかも。そう、そう、合わなかったら、そう、そのシャンプー合わなかったら妹が使うだけですし。いや、でも、あ、分かってる。合うのは分かってる。そう、だって、内容変わったでしょ。あ、まあ、変わったけど、言うてそんなじゃない。あ、そうなんだ。そのあれだね、そこまで極端にさ、あ、多分変わんないと思う。そう、姉もずっとコメント見ながらです。そう、また今日あとなんか話残したことあるかな、なんか今日。あ、でもあれですよ皆さん、私もまだあれなんだけど、ビートカーニバルのチケット明日の11時59分までですよ。それあとですメールにも書くんですけど、そう、送ります。そう、3000はチリツモチリツモって感じで。そう、あ、忘れてたって方いらっしゃいませんか。そう明日のお昼までなんで、チケット の受付が。そうなので、皆さん忘れないように、そう、無駄に、そう、獲得したやつが無駄にならないようにしましょう。こんばんは。全部リクエスト、え、そんで明日の夕方発表だって。え、そうなんだ、早いね。え、ビクビクじゃん。え、ビクビクだね、ビクビクだねとか言って、16人以内に入っていますよね。もうあれだけどね、結果はもうあれですけど、変えられない、変えられない。あ、でもまだ今ならあれか今ならあれだ。そう、だから今残りを所持してる人がどう振り分け見てる見てる。すごいね。あ、報酬分も送った。そう、報酬も届いてるんですよ。私も報酬で200枚届きました。ランキング報酬で届いたんで、そう、それもそう、プレゼントからちゃんと受け取って、あの送信しましょう。5000枚あるので投げます。にっこりだって。私にかな、ありがとう。あ、明日の18時に発表だって。そうなんだって。姉妹で似てるところあるだって。何、似てなくない？結構似てないよね。似てないね。味覚もそもそも似てないし。あ、でも昔は性格あれ、あ、電話の、そう、電話の声そうそう、同じこと言おうとしてる。電話の声だね親戚の人が家にさ、親戚の人から電話かかってくるじゃないですか。それで出て、出たら私が出てるのに、あ、お姉ちゃんみたいな、そうそう妹ですみたいな、そう、そう、電話の声はなんか似てるんだねってなったよね。なったね。あ、のぶさんからタコが来た。あ、そう、なんかさ、え、ライブのリアルチケット争奪戦イベントが始まるから、またビートカーニバルマラソンだって。そうなの？リアルチケット、あ、いい席で当たるよってことか。あ、そういうことね。あ、それもあれかな、なんかもらえるかな、なんかいろんなアイテムが。じゃあ私もそれは頑張ればいいのだね。ね、そうでね、ツッパって何ですか？ツッパってわかる意味？え、わかんない。ニュアンスはわかるけど、語源はわからない。なんでそれをツッパって言うんだろうね。全ツッパとか全力ツッパみたいなさ、書いてあるじゃん。ツッパって何ですか？ランキング変わったって。本当に？私のところまでだな。そう、みんなの方が早いんだよね。ツッパって何ですか？ランキング変わったよだって。待って、全然変わんないんですけど。ツッパって調べると、なんかイタリアのイタリア料理のスープみたいなのが出てくるんですけど。何それ。いや、本当に調べて見たら出てくるよ。ツッパでイタリアの料理。マーシャン用語だって。あ、本当だ。押し通すんだって。あ、じゃあイベントはなんか誰々ちゃんで全ツッパでしょみたいなのは、あ、そういうことね。もう自分はこの子で行くよみたいな。なるほどね。なるほどね。そういうことが。待って、ランキング、私見逃したのから、もしかしてランキング変わったの？変わった？本当に変わった？まあ大丈夫か。大丈夫か。あ、1万人超えましたね。じゃあきっと私のこれでも変わったと思いますのでランキングを読んでいこうと思います。京香ちゃんこんばんは。だってこんばんはじゃあ記念すべきっていうか、100位の方、ともあきさん見てる。ギリギリで生きてますねなんかそう、狙ってなれるものじゃない。ともあきさん見てますか？ともあきさん見てる？ありがとう。次、じゃあどんどん行きましょう。ともあきさん、カネゴンさん、栗原さん、
石の上にも三年さん、ムンツェルさん、葵パパ、高見沢さん、なおちゃむちゃん、ハムカツさん、シグマさん、ありがとうございます。じゃあ90位からタクさん、ザキヤマさん、マデさん、キュービストさん、ヤスさん、サトチさん、ユレックスさん、ナーチュンさん、あ、エンちゃん、センさん、ありがとうございます。80位からマスターさん、ヒロッチさん、まさみくん、カズヤさん、散歩マスターさん、タオさん、ソラさん、 T シャツさん、みーちゃんさん、塩坊主さん、ありがとうございます。70位しそさん、阿久津さん、黒髪さん、黒髪さん、壁チョロさん、チキンさん、バルボロスさん、天使のわけまさん、ロジックさん、ザキさん、 JP さん、ありがとうございます。じゃあ60位からナオッケさん、ヒデシャン、ウラロッコーのヒデヨシさん、シュガーさん、シュガーエッグさん、マサハルさん、良い週末王さん、ヨッシーさん、常田さん、あっくん、クジラちゃん、ありがとうございます。じゃあ50位リナックスちゃん、アツパパさん、のぼるさん、早起き、あと誕生日、誕生日本当に納豆の日、おめでとう、あれでレナッチさんと、レナッチさんとお誕生日一緒だね、おめでとうございます。素敵な一日を。柴犬さん、急に入った柴犬さん、ダンスさん、おじおじ、そう、ピースさん、バーシックさん、 SGR さん、ありがとうございます。40位ゴッチンさん、大輔くんさん、わたもちさん、パパトミーさん、カズシンさん、スガちゃん、ダネフシさん、ダネフシャKT さん、あ、伝わりました、急に挟むよアツトさん、ニオちゃん、ありがとうございます。では30位浦島じさん、アッキーさん、ナハハンさん、プロスペクトさん、セヤリンちゃん、ユータさん、プントさん、ノブボブさん、ドラゴンさん、アイヤさん、ありがとうございます。では20位から14位の方、ダーさん、キナちゃん、めっちゃびっくりマーク、キナちゃん、ありがとうございます。ジップさん、ゲンキさん、マコッちゃん、カピちゃん、イクコちゃん、ありがとうございます。では壇上の13人の方をお読みさせていただきます。13位ダタさん、ダタさん、ありがとうございます。12位マサトくん、ありがとうございます。11位教授、アット京香ちゃん、ライスで海鮮の食べようだって、食べるだけ、食べような、ありがとう。10位ひきちゃん、ありがとうございます。9位げんちゃん、ありがとうございます。にれんちゃんで、8位が招き猫さん、ありがとうございます。7位たくまくん、ありがとうございます。6位がわさび色さん、ありがとうございます。5位がたくろうさん、ありがとうございます。4位みつる、みつる、ありがとうございます。3位が、待て、3位うめちゃん、各大阪お姉さん、こんばんは、うん、3位ありがとう、おめでとう。2位がベルトヨアット牛乳マジマジコイボーレさん、ありがとうございます。そして1位がまさとろうさんです、おめでとうございます。おめでとうございます。1位ありがとうございます。72位だった、本当にやった、すごい。京香ちゃん劇場初見1周年だって、本当にそうなんだ、ありがとうございます。記念すべき日に、ありがとうございました。皆さん、100人の皆さんというか、ありがとうございました。お誕生日の方もいらっしゃいまして、おめでとうございます今日もありがとうだって。なんかそんな、でも久しぶりになんかちょうどタイミングよく姉と一緒に配信ができてよかったのではよかったのではないでしょうか。そう、あ、そう、さっきね、うん、さっき間違えてさ、調べてたのさ、イタリアのスープはズッパだよってね、ズッパだよ、皆さんが教えてくださって、私は一つ賢くなった、おめでとう、よかった、ズッパ。じゃあ調べ、ね、あの今度作ってみましょうか。え、これ何味、え、わかんない、何色なのそれ。え、なんかトマトっぽい、え、怖っ、あ、なんだろうね、何でしょう。でもなんかあれやん、なんかボルシチみたいな、え、でもそれはロシアだもん、ね、なんかソースみたいな感じだね、なんかサラサラ系じゃないかも、ね、そんな感じで1万、はい、1万831人の皆さん、野菜だ、1万、1万野菜そう、母から野菜、1万831人の皆さん、配信見に来てくださってありがとうございました。ハートが知る方はハートをピンクに、ツイッターもやってるんで、あ、そう、昨日のあれだ、ビンゴのびしょ濡れの写真載せようと思いますので、そう、ツイッター皆さんぜひチェックしてください。ではでは皆さん、ありがとうございました。1万野菜面白かった、ありがとう、ありがとう、ありがとう。そんな感じで皆さん、感謝でありがとうございました。来週の、来週で、来月の
来月の感謝デーも皆さんぜひ遊びに来てください。早く読まないとランキング変わっちゃうので終わりますね。皆さんありがとうございました。おやすみなさい。ここで一言、ここで一言、一言というかバイバイって、あ、お疲れ様です。お疲れ様です。社会人感ね。そうだね。皆さん早く寝ましょう。おやすみなさい。バイバイ。ありがとうございました。